どうもこんにちは。ロンチパッドミニで遊ぶの続きを決めていこうと思います。休み中にですね、なんとか見せられるものは一応できたので、まずはその話をしていこうと思います。ビルドをちゃんとできるようにするのがすごい大変だったんですけど、一応こんな感じでね、アイコンも適当っていうか、もうこれ完成版のアイコンなんだけど、一応これがアイコンです。こんな感じでアプリケーション .app ファイルにするっていうところまで一応作りました。でこれ起動するとタスクトレイ常駐型のアプリなので、タスクトレイというか、これなんて言うんだろう、メニューバーに出てくると。 Windows だったらタスクトレイに入るっていう形で、まあ、何も出ないんですけど、起動かけてあげると、自動的にね、ローンチパッドの方もこんな感じになると。でここだけ今設定してあるんですけど、設定画面をここで開くと、今前まで作ってた設定画面が出てきて、でここで例えばここにね、何も設定してないんで、ここでショートカットキーを、コントロールダブルみたいな感じで打って、 BG カラーをじゃあ22番にして、でそうすると変わるんで、でタップカラーをじゃあ44番とかってやっとくといいと、はい、とそうするとここが緑になるって感じですね。でここを押すと、押してるときはタップカラーに変わるっていうね、ちょっとよくわかんない仕様にしてみたんですけど、で話すとそこが編集できると。で違うとこもやると違うとこが編集できるようになるんで、ここでまた入れていくみたいな感じで、もろもろ設定できるような形にしました。はい、というのがまず1点ですね。でこれで閉じると、ショートカットが動くモードになって、コントロールとかシフトとかっていうのはまだ対応してなくて、とりあえず今だと S とかね、 W とかが出るっていう、ああこれが出ちゃうのか、システム環境設定開かなきゃいけないんで、最初に一発目は。でこれで変更で、間違えた、あ大丈夫か、ここでエレクトロン、今ね名前も適当なんですけど、エレクトロンを追加しといて、こうやってあげると打った時にこういう感じでね、コントロールとかシフトとか入れてるはずなんだけど、今なんだ、アルファベットしか出ないっていう状況にしてるので、まあこんな感じで押した時のショートカットが動くっていうところね、ショートカットは微妙に未実装なんですけど、そこまで一応できたというところです。でクイッとするとこれがライブモードに戻るっていうところまで作ってます。起動かけると自動的にプログラマーモードになって、LED が制御できるって状態ですね。で終わるとMIDI モードになるんで、このままAbleton Live とかね、起動かけてもらえれば Ableton Live で普通に使えるっていう感じですかね。だからまあこっち優先で、起動かけたら自動的にプログラマーモードになるんで、 Ableton Live とかから使えなくなるっていう形になるんじゃないかと思いますけど、まあそれでいいだろうという感じです。はい、ということで、一通りできたので、今日はフロント側をかなり変えたので、フロント側の話をしていこうと思います。随所変えてるので、いろいろ話すことがあるんですが、とりあえずまずはフロント側ですね。フロント側で大きく変えたのはアップ TSX のとこですね。あとボタンの方も若干変えていて、ボタンの方はね、オンクリックを受け取れるようにしたのと、色を受け取れるようにしたのかな、この辺が変わってます。あ、色かな、色を受け取れるようにして、色を出すっていう処理をこの辺で書いてる感じですね。ボタンも一緒かな、ボタンも色を受け取れるようにして、あ、プロプス外出しして色を受け取れるようにしてって感じですね。で色を受け取ったらどうするかっていうと、カラーはインデックスで受け取るようにしてるので、インデックスをカラーパレット参照して色を取ってきますと。そうすると RGB の3つの配列になってるんで、そいつをマップして、ストリングを16進数でストリングかけると F とか E とかになるんで、それを F とか E っていうかね、16進数の文字になるんで、そいつが、小さい値だと頭に0つけなきゃいけないんで、パッドスタートで頭に0をつけてっていうことして、でそれをジョインして頭にシャープつけると、シャープ FF0000 みたいな文字列になるんで、そいつを作ると。でそいつをバックグラウンドカラーに設定するってことで色を作っています。はい、っていうのがまず1点ですね。はい、そうすると、起動かけるか、
NPM ランデブしてあげると、まあ、さっきの画面が出てくるんですけど、で、見た目の、全体の見た目上にちょっと黒くなっちゃったんですが、黒くなったのは、デフォルトの色がカラーパレットの0番になったんで、ちょっとその影響ですね。カラーパレットの0番ってこの616161になっちゃってるので、色がね、プリファレンス見ると。ここは本当は真っ白だったんですけど、616161の色になる、なってるんで、この縁とかね、全体的に暗くなっちゃったんですけど、まあこれは、まあしょうがないかな。まあ見た目上、なんか同じ感じに見えるんで、いいかなと思ってます。ちょっと変えるかもしれないけど。はい、という感じです。はい。で、これが、ボタンの変更ですね。で、そのボタンを使って表示するんですが、表示したそのボタンが、どこのものかっていうのを判定しなきゃいけない。XY で、X の0番、Y の0番っていうのはどこかっていうと、ここなんですけど、ここが00だよとか、ここが88だよっていうのを、見て、それ88っていうのが終わってきたら、どこのオブジェクトだっていうのを、オブジェクトドムかっていうのを 見なきゃいけないんで、それを管理するためにいろいろ変えてます。で、まず片定義をしました。で、ブラックのボタンと、ここのね、アイコンだけちょっと特殊なんで、アイコンっていうのを作りました。で、アイコンは、コネクト状態で、ここの表示が変わるんで、もう出てた。はい。これね。はい。ここの表示が変わるんで、コネクトを受け取って、JSX のエレメントを返すっていうものを作ってます。後でこれは見せますね。あと、ホワイトのボタンっていう3つの要素があって、そのどれかがボタンですよっていう形でタイプを作ってます。で、アップがこれですね。アップボタン。で、タイプがブラックで、コンテントとしてはこういうものが中に入るっていうボタンになるよと。で、ダウンがこれ。で、ブラックですよと。で、コンテントは中にこれが入るボタンですよと。黒いボタンですよっていう感じで定義してます。どんどこ定義してます。で、セッション、ドラムス、キーズ、ユーザーですね。で、アイコンがここだけね、アイコンになってます。タイプがアイコンで、コネクテッドを受け取って、コネクト状態で、ちょっと切り替えるっていうことをして、ボタンの中身の要素を返すというものになっているという感じですね。はい。で、あとホワイト。これか。このディスクロージャーっていう名前にしたんですけど、ここね、ここまで。ここまでがこのディスクロージャーで、まあ、同じなんで一緒にしたって感じ。一緒っていうかね、ほとんどここと一緒です。変わらないです。はい。あとはストップソロミュート。これですね。はい。ストップソロミュートって出るだけ。コンテンツが違うんで別の、型にしてる。型じゃないか。別の、定数にしてるって感じですね。あとホワイトですね。ホワイト。全部ホワイトなんで。はい。で、ボタン図として、二次元配列で 9×9 の配列としてこんな感じで設定していて、アップ、ダウン、レフト、ライト、セッション、アイコン。で、ホワイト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 、ディスクロージャー。で、ホワイト、ホワイト、ホワイト、ディスクロージャー。で、最後だけホワイト、ホワイト、ホワイトで、ストップ、ソロミュートっていう、9×9 の定数を設定してます。で、これがボタン図になると。で、このボタン図を、ボタン図をマップで、ぐるぎり回して、ボタンのタイプがブラックだったらブラックボタンを出すよと。で、中身は B のコンテンツだよと。で、アイコンだったらブラックボタンだけど、中身は B のコンテンツじゃなくて F でコネクテッドを渡すと、JSX が取れるんで、それを出すよと、中に出すよと。で、ホワイトだったらホワイトボタン出すよっていう形で、まあ、if else でただ出し分けてるっていう感じですね。はい。そうすると、ボタンが、さっきの定数定義っていうか、このボタン図の定義で、バババッと全部描画されるという感じですね。これ、プリファレンスやった時に、全面表示しないとダメだな。ちょっとね、いろいろ抜けてる。はい。で、これで、ここの画面を作るっていうことをしました。で、これで何ができるかっていうと、ボタンを描画するところの処理で X と Y が取れるんで X と Y を
取って Y と X ですね、 Y と X 取って、色カラーズちょっと後で説明しますけど、カラーズも 9×9 の色になっていて、ここの色が何色、ここの色が何色っていうのを全部取れるんで、 Y と X でその色を参照して、この色がここお前の色だというふうに教えてあげるってことができる。あとはクリックした時に、小ボタンセッティングの時に X と Y を渡してあげて、今ここのボタンを設定してよ、しようとしてるよっていうのを教えてあげるってことができる。それで、今どこのボタンを設定しようとしてるのかっていうのは XY で、保存されて、その時の、ダイアログ内の操作っていうのがこの XY とともに保存されるということで、グリッドのどこを直したかっていうのが分かるっていう状態になるって感じですね。全部一緒です。小ボタンセッティングで XY を渡してると。はい。で、カラーズは、ここで、オンダウンはこの押した時の話なんです。押したらオンダウンがトゥルーになるんですけど、そしたらタップカラーと BG カラーっていうのを切り替えてる。で、タップカラーと BG カラーっていうのは、ここにあって、ユーズステ、ステートですね。ステートで、カラーグリッドっていうのをデフォルトにしてるんですけど、カラーグリッドは 9×9 の、0、0の二次元配列を作るっていう、ただの、便利関数で、レッジの9の9の全部0っていうね。で、ストリンググリッドも、あって、これショートカットに使ってるんですけど、同じで、空文字列を返すっていうことをしてます。はい。そうしてあげると、初期値として、どうだ？はい。ショートカッツは、9×9 の二次元配列の中身が全部空文字。で、BG カラーズとタップカラーズは 9×9 の二次元配列の中身が全部0。0は、カラーインデックスの0番目ってことですね。さっきの、61、61、61だっけ？コンスタント。はい。これですね。これを参照するっていう意味になってます。はい。で、よいしょ。はい、でこれがそれぞれの設定内容を、グリッドで持ったデータってことですね。はい、でそしたら、小ボタンセッティング、さっきあのボタンをクリックした時に押した時の処理ですけど、まずカレントの位置を保存しますと XY、 これセットは XY で保存し、あのステートなんで XY で持ちますと。でカレントのXY で今どこのダイアログ、どこのボタンの設定を開いているかっていうのをこれで保存すると。で、小ボタン、セットショートカット、セット BG カラー、セットタップカラーっていうので、これね、S がついたやつとついてないやつがあって、ついたやつは全体。で、ついてないやつ、S がついてないやつは、ダイアログ内の設定です。で、これがダイアログに表示される内容になるという感じですね。はい。で、小、セット小ダイアログを true に変えてあげることで、ダイアログが出ると。この辺は一緒かな。だからこれクリックすると、ここの0、1、あ、違うな。y が1、x が1、2、3、4かな。4。あ、0、1、2、3か。3。っていうのがカレントに入って、で、そこのカラーズから、なんとか s から値を読み出して、ここのそれぞれに設定してくれるってことをここでやってますね。はい。で、オンキーダウンの処理は変わらずそのままです。ちょっとここ直さなきゃいけないんですけど、直してない。で、何か変わったら、ショートカッツの、ショートカッツですね。で、カレントの X と Y の場所っていうのをこれで取ってきて、そこに新しいショートカットの設定を突っ込んであげると。そうするとそこだけ変わるんで、変わったものをセットショートカットして、上書きしてあげると。で一応点点点つけてますけど、なんかこれは、やんなきゃいけないはず。はい。で、API を呼び出して、チェンジショートカット、ショートカットの設定を本当に変えてくれっていうのを送ってあげると。そうすると、ファイルに保存されるんですけど、ファイルに保存するってことをメインの方でやってくれます。はい。まあ、そんな感じで、BG カラーを変えた時も大体一緒のことをしてますね。はい。こんな感じで。BG カラーズ 9×9 から、指定の場所を上書き。9×9 の指定の場所を上書きして、それを保存すると。で保存したら API を呼び出して、本当に保存してくれっていうのを送り出すと。
で、チェンジも一緒ですね。同じことをやってます。っていうのが大体の流れになっていて、ダイアログを押したら、そこの設定を読み出して開いて、で、何か変えたら API を呼び出して、ファイルに保存してくれっていうのを教えてあげるってことをしてるという感じです。大体ね。はい。で、初っ端の起動の方法をちょっと変えていて、API を呼び出しましたと。あ、てかこれを描画したら、マウントされたタイミングっていうのがこのユーズエフェクトで、なんだっけこれ。ディペンデンシーが何もなしってやると、マウントされた時だけ動くっていうことにできるんで、API の ready っていうのを呼び出して、お、準備 OK だぞというのを送っています。で、そうすると、何が起きるかっていうと、まずこれが先に動くんですけど、ready が動くと、最終的にメインの ready が動くっていうことになります。こいつですね。で、そしたら、セットローンチパッドリスナーをやって、これですね。ウェブコンテンツ経由でコネクテッドになったぞとか、ディスコネクテッドになったぞとか、ノートが押されたぞっていうのを送ってあげるっていうのを設定してあげると。で、それをやるまでは、デフォルトというか、起動したばっかりの状態の、この、セットローンチパッドリスナーとは別にあるんですけど、そっちは押したら色変えるとか、切断されたら別に送る必要ないんで、ライブモードに切り替えるとか、その辺をやってるんですけど、そうじゃなくて、なんだ、リアクトとのやり取りをするためのものにすげ替えるってことをしてます。はい。で、その後に、ロードセッティングっていうのを呼び出して、実際に保存されてる、データですね、を読み出して、ショートカットとか BG カラーとかタップカラーっていうのが配列で返ってくるんで、そいつをもらって、表示に備えるということをしますと。で、実際に押されたとか切れたとかっていうのはここで処理してるんで、ここはほとんど変わってないですね。はい、ちょっと変えたのはこのオンノートの中身で、トゥーポイントって関数作って、ノートからポイント取れますと。あ、ノートの番号からポイントを取得するっていう関数を作りました。で、そうするとポイントに XY が入ってくるんで、それの XY を、セットボタンセッティングで押して離した時か。離した時に、そこのボタンの設定をダイアログ開くっていうことをここでやってます。はい。セットオンダウン。あ、これはあれですね。押した時に、色変わるんで、その辺の処理ですね。はい。セットオンダウンで何が起きるかっていうと、セットオンダウンで、オンダウンが変わるんで、オンダウンが変わると、ここが変わるんで、タップカラーを出すか、BG カラーを出すかっていうのが、ここで、ごそっと切り替わるっていう感じですね。だからそれやってあげると、よいしょ。はいと。あ、だだだ。ここを押すと色が切り替わるってことですね。タップカラーになって離すと BG カラーに戻るっていう、そういう便利機能のための仕組みです。はいと。ざっくりはこんな感じかな。ちょっと駆け足で話してしまったので、わかりにくい部分があるかもしれないんですが、まあこんな感じでフロント側を変えています。まあ大事なのは、大事なっていうか、めんどくさかったのは、この定数定義して、ゴニョゴニョっていうところですね。ただ、ここは、タイプスクリプトの型定義をうまく使うことで、結構、型安全に書くことができるんで、この辺はちょっと工夫した部分ですね。このタイプを持たせるっていうのが、Rランから継承してきたというか、Rランで、ああ、そういうことかと。分かったというかね、あ、そうすりゃいいんだっていうのを学んだところですね。はい。という感じです。次回ね、バックエンドの方の話がめちゃくちゃいっぱいあるんで、次回以降バックエンドの話をしていきつつ、日々ね、直さなきゃいけない部分がまだまだあるので、ちょっとね、その辺を直しつつやっていこうと思います。ということで今回は以上、次回お楽しみにチャンネル登録、高評価お願いします。では。